久本、もう一度小松、ムソンスン、さあコトクロス入ってくる、ゴーッとゴールそのシュートになった、ゴール FC 琉球均衡を破りました。富樫勇太13点目、1対0、うなずいたキム・ジョンソン監督です。あー、富樫勇太がクロスかと思いましたけれども、今の場面です。これ少しスローダウンしながら、ここでスピードアップを図っていく富樫、これがそのままクロスバーの下をこするようにして逆サイド突き刺さっていきます。向こうのポストに当たって最終的にラインを揺らしました、ネットを揺らしました。あ、選手の交代がありました。大竹龍斗に代わりまして